何度も通った病院の扉。ありがとうございます。でもこの日は特別でした。一応まだ様子見ていかないといけないことはあるんですけども、とりあえず一通りの治療が終わったので、退院という形になりました。本当に夢にも思わなかったですね。本当にもう現実に思えないですね。外の空気っていうのはどうですか？いや、やっぱり美味しいですね。9ヶ月間の入院生活、大きな目標を持って病気と戦ってきました。頑張ります、マッチョ。去年6月、脳腫瘍の中でも稀な混合性肺細胞腫瘍と診断された三重県の小学6年生、橋本湊くん。腫瘍の摘出手術をした後、抗がん剤による化学療法などの治療に取り組んできました。常に吐き気が来て、それと伴って痛みとかも来てた感じですかね。だいぶしんどかったなっていう。楽ではなかったですね。やっぱりちょっときついお薬を入れるので、やっぱ何日かだるい日が続いたり、ご飯も声かけてもいらないって言ってずっと寝てたりで。去年7月から院内学級へ。小学校最後の年、大半を病院で過ごしてきました。6年生なのに最後の運動会も修学旅行ももう諦めざるを得なくて、なんかたくさん悔しい思いをしてきたんですけど。いや、けどやっぱり友達いろいろ計画してくれたのに行けないって言うのはなんか情けないなって思います。ずっと泣いてましたね。病室の湊くんをクラスメートたちはずっと励ましてきました。修学旅行などの行事には湊くんがオンラインで参加できるよう工夫。コロナ禍で面会はできませんでしたが、友達との絆が辛い治療を乗り越える力になりました。卒業式までには退院するっていう目標を持って毎日過ごしてます、ね。友達にも卒業式は絶対出ようなって言ってくれて、やっぱり思いには応えたいなって思って、卒業式は出たいなって思いで頑張ってきましたね。手術と治療で入退院を6回繰り返しました。そしてついに一通りの治療を終え、今月16日、病院を後にしました。本当に退院したんやな。なんか一時退院の感覚はずっと。病名を告げられた当時は、食欲がなくなったという湊くん。久々に家に帰って、ずっと楽しみにしていたハンバーガーを頬張ります。懐かしい懐かしい。いつも以上に染み渡る。手術の後遺症や合併症への不安、見守る両親は気の抜けない日々が続きます。正直今後のことの方がちょっといろいろ考えることも多くて、これからだなとは思ってますけど、本人はここまで治療頑張ってきたので、
あとは本人の力を信じて、まあ、見守っていくしかないかなと思ってます。退院した次の日、今日から来るのに休みってなっちゃう。9ヶ月ぶりに小学校を訪れると、嬉しくてちょっと照れくさい。待ちに待った再会の時はあっという間に過ぎていきました。迎えた卒業式当日、退院から4日後のことでした。緊張する、卒業式は最後のビッグイベント。昨日はよく眠れましたか？いや、けどちょっと緊張してちょっと多少寝るのは遅くなっちゃいました。卒業式最後なんで、最後のイベントを楽しんで悔いのない卒業式にしたいです。みなとくんの周りには自然と友達の輪が。今ネクタイしてるけどさ、なんかハリーポッターに見えた。ネクタイぶちってちげたいおそあのこうやって首にかけるタイプね。ゴムちげた。退院してから卒業式の練習に参加したのは1回だけ。さようなら。何度も段取りを確認します。いやーすげえガチガチになりそう。じゃあちょっと卒業証書もらう練習しとこう。右斜め45度。左右一歩下がって、直前まで練習していた卒業証書授与。橋本美奈子。はい。両手でしっかりと受け取ることができました。卒業生からの別れの言葉では、私たち162名は卒業の日を迎えました。卒業生の人数に触れるパートを港くんに託した担任の先生には特別な思いがありました。彼が退院して戻ってきていなければ161名となっていたところ、彼も揃って含めて162名ってなったので、はい、それは本当に良かったなというか、まあ、ぜひそこはあの彼に言ってほしかったなと思ってたので、力込めて言ってくれたと思います。無事に終わった卒業式。教室に戻って先生から一人一人に卒業証書が手渡されます。次は港くんの番です。
次は全員に呼ぼうか、はい、だってさ、ひなこさんが退院してなかったらこの前にいないからね。せーの、橋本みなこさん。はい、みなこさんがいてのこの 6-1 です。こう掲げて、はい、こう掲げて一言。本当に1年間ありがとうございました。素敵なサプライズに港くんの目から涙が。港さんどうした？第2波が来ました。ありがとうございます。でもスタートこれからだ。そうですね、これから頑張っていかないと。温かな涙に包まれた特別な日、忘れられない門出となりました。やっぱりみんなと出れたっていうのと、短い期間ですけど練習した、まあ、成果も出せたので、本当最高の式にできました。この日を目標にして頑張ってきたんで、登校できたっていう嬉しさと、あとみんなに会えたっていうのと、本当いろんな思いでいっぱいになって、やっぱ涙出ちゃいましたね。病気になってこう1年前と全然姿も変わってしまったんですけど、まあ、本人はそれが自分の頑張った証だからって言って、あのこう隠さずに隠れずにこうどんどん前へ出てくるっていう姿勢を見てきて、もうすごく励まされたのと、本当にいろんなことを思い出して、もうずっと姿見ただけでもう涙が止まらなかったですね。いろんな人の支えがあって、まあ、卒業式迎えられたと思いますし、まあ、みなと自身も治療を頑張ってきたことで今日迎えられたので、あの感謝 しています。来月からは中学生、さらにその先には描いた夢があります。将来僕みたいな本当に病気で苦しんでいる人をやっぱり助けられるお医者さんになりたいです。最後にどんなお医者さんになりたいか。そうですね、まあ優しいお医者さんになりたいですね。